番決まりやすい状態っていうのが水分が約20%を超える。で、20%ってでもどんなのってなってしまうんで、まあ半乾きよりもちょっと乾かしたぐらいだと思うんですよ。はい。乾いてる。で、これだと全体的にふんわりしてしまうんで、田村さんの髪質的にはちょっとここをフォルム的に少し収めた方がいい。なんでこっち側をこう風でこうちょっと寝かすような感じで、こっち側はこう根元をちょっとアップマン気味にしたい写真の通りだと。そこだとここを根元をこうちょっと上に上げてあげるんです。90度ぐらいの直上に。で、こう温める。で、こう冷ます。このクールタイムで水素結合っていうのがこう、そうするとこれ2つ上に上がるんですよ。その時に髪がこうピタッと決まるんで、これぐーっとやって、これピタッと水素結合で、こう根元が起きた状態でこうやってあげると、根元が起きてこう中間から毛先をこう曲げてあげるイメージです。根元が起きてるので中間から毛先がこう曲がってくる。なんで根元が倒れず毛先と中間に毛のニュアンスの動きができてくるっていう感じになるんです。こういう風にやってあげると、このトップはボリュームが上にで、こっちが寝てくるんで、こっちが最終、ちょっとこう起きてるだけでもこう上にすごい高さが出てるように見えてくる。これくらいの方が田中さんの顔立ちにはすごい似合うので、でこっち側もこっちが下に下がっちゃう。そうすることでこっちもこう上げちゃうと全体なんかオールバックみたいな感じになっちゃうんで、こっちをこうちょっとこっち側をこう下げてあげて、こっち側にこう高さを持っていく加えるんですけど、品がある感じがあるので、はい。髪とかもちょっと横とかもこうなびかしてあげるようにやってあげると髪がこうなびいていくんで、こうジェルとかつけた時に髪に方向性が出てきてくれるので、ただまっすぐに生えてるっていうよりは、この短いところにも毛に流れや動きを感じるってなると、これは他ではあんまりないので、なんか新しいじゃないですか。新しいっていうか、ちょっとなんか、まあ他とは違うなみたいな。やってる人がいない。はい。ちょっとこうドリンクとも使いながら、ここは試してやっていくと、こうセンターでこうボリュームがどんどん出てきて、あとやっぱりしっかり乾かしてあげるのがポイントですね。ちょっとでも濡れてたり湿気みたいな感じになると、それがね、全体に広がってこうやっぱ落ちてきちゃうので、やっぱりしっかりこう乾かしてあげるのが、あとはもうカットでこう決まっちゃってるんで、もうここのポイント、ここを収めて、ここを落とすってやったらもうこれでもう完成って感じです。はい。はい。そしたらもうワックス。今回はジェルワックス。そうですね、こうドライヤーで動きを作ってるんで、こう作った方向の通りこうちょっとつけてあげましょう。こうやって作った方向でこうやってやっていくと、毛がこう中間から毛先をこうやって転がすことでこう動きがどんどん出てきてくれるんですよね。なんでこう全体的にバーってやっちゃうとこう毛がどんどんこうずれちゃうんで、結構パサパサとかなったりとかしやすいんですけど、結構セット慣れてきたらそういうのをちょっとランダム形式でやってもいいんですけど、ちょっと最初のうちはこういうふうにこうセットした流れの通りにこうやってあげると、こっちからこう、そうですね。すると毛が規則性があってちゃんとカットした通りにこの毛が動いてきてくれるんで、そういうふうにちょっとこうやってやってあげるといいかな。だからこう寝てるとことこう立てるとこ自分にちょんちょんちょんっていう感じでやってあげると、短い感じでつけてあげると、艶がピカピカって出てくるんで、こう外に出た時に艶の滴るいい音じゃないですけど、セクシーな音がちょっと出来上がるんで、やってあげるといいかなと思います。あと勝手にもうつければワックスで割れてきてくれるんで、中でねじったりみたいな、ああいうことは全然やらなくていい。超基本的な質問していいですか？やる前シャンプーしてした方がいいんですよね。シャンプーした方がいいです。シャンプーして乾かしてですね。そうです。わかりました。もしくはしっかり根元を霧吹きで濡らすっていうだけでもいいんですけど、あとは夏なんでちょっとね、外の湿気とかもあるんで、ちょっとこう一日スタイルを出したいなっていう時はスプレーしていただいた方がいいかなと思います。
まだ動いてる。こんな感じになりましたよって感じですね。